はいどうも、ホルモン島田チャンネルのぶっちゃ島田です。以前、豚のハラミを紹介したのですが、魅力を伝えきれなかったので、改めて豚のハラミを紹介します。今回は焼き以外にも、唐揚げ、煮込み、刺しでハラミを食べます。どんな調理とも相性抜群の豚ハラミの魅力、語ります。それでは早速、やっていきましょう。これが豚のハラミです。ハラミとは横隔膜のことです。ハラミは日本では解剖学的な分類をするため内臓肉に含まれています。枝肉に付着しているかどうかを基準とするアメリカでは小肉に分類されます。豚の場合小さいので牛のように区別することはないですが、この細長い方がハラミで、この肉厚で短い方がサガリです。表面についている白っぽい膜はメンブレーンと呼ばれる部分です。だいたい1頭から 200g から 400g くらいのハラミが取れます。まずは表面の膜を包丁を使ってカットします。今回はこの膜も煮込みに使うので捨てずに取っておきます。サガリの部分も同じように膜を処理します。あとはカットするだけです。カットに決まりはないので、こんな感じで一口くらいの大きさでカットします。こんな風に横に開いて一切れを大きく取ってあげてもいいです。包丁を入れてあげると大きくても食べやすいです。特に膜の処理はせずにそのままカットしてもまた違った食感が楽しめて面白いです。好みもあるのでどんな風に食べたいかで工夫してください。サガリの部分も薄く削ぐように食べやすくカットします。あとはお皿に盛り付けて塩、ブラックペッパーをかけて焼き用のハラミは完成です。次にカットして余った膜で煮込みを作るので串に刺していきます。3センチくらいの長さで膜を切って串に波打つように刺して固定します。串に刺すとこんな感じです。一旦アクを取りながら下茹でしていきます。10分くらい下茹でしたら次に 1500cc の水、醤油大さじ2、白だし大さじ4を入れて2時間くらいゆっくり煮込んで完成です。一晩置いてあげた方がより味も馴染んで美味しいです。お皿に盛り付けるとこんな感じです。次に低温調理器で加熱しておいたハラミを取り出して冷水でしっかりと冷やして薄くカットします。お皿に盛り付けて薬味を乗せてハラミ刺しの完成です。次はハラミの唐揚げを作ります。ビニール袋に豚ハラミを入れて島田のタレを大さじ2か大さじ3くらい入れてよく揉み込んで30分くらい冷蔵庫でなじませます。味が馴染んだら余分な水分をペーパータオルなどで拭き取ります。別なビニール袋に片栗粉大さじ3を入れてその中に豚のハラミを入れて全体に片栗粉がつくように手で揉みます。次に170度くらいの温度で揚げていきます。ちょっとまだ温度が低かったみたいです。島田のタレがない場合は醤油大さじ1、酒大さじ1、おろしニンニク小さじ1/2、おろし生姜小さじ1/2で下味付けたり塩コショウで下味付けても美味しいです。全部が揚げ終わったのでお皿に盛り付けてマヨネーズを乗せて完成です。今日は豚ハラミ尽くしですね。それでは早速食べてみましょう。いただきます。今回は小江戸のマリハナを飲んでみます。商品名のマリハナとは日本語でホップの花のことを意味しています。ちなみにホップを日本語で西洋カラハナ草と呼びます。スタイルはセッション IPA なので通常の IPA と比べるとアルコールも低く苦味も抑えられているので飲みやすくなっています。アルコール 4.5% なので少し低めです。普通の IPA に比べると若干色がクリアで黄金色に近いです。見るからに飲みやすそう。結構ビールの飲みやすさって色でわかりますよね。例外もありますが色が薄い方が飲みやすいことが多いです。苦味は優しくてシトラスのような香りも心地がいいです。おつまみなどなくてもこれだけで楽しめる一本ですね。今回はたっぷりおつまみ用意したので食べてみましょう。まずはハラミの刺しからニンニク生姜をつけて塩ごま油をつけて食べてみます。臭みなどなくさっぱりとしていてとても食べやすいです。次はメンブレーンの煮込みを食べてみます。これは以前串焼きのお店でハラミ川という名前で商品化していました。捨てちゃうお店もありますが豚のハラミの脂は豚の内臓の中でもトップクラスの旨味があります。美味しいのでぜひ食べてみてください。しっかりと煮込めばプルプルで味が染みてつまみにぴったりです。これだけあれば十分ですね。練りがらしがあれば完璧でした。次は唐揚げを食べてみます。やっぱりマヨネーズつけちゃいますよね。デブカツです。タレの味が染み込んでいてこれはご飯が恋しいやつです。今日は食べるものいっぱいなのでご飯は我慢しましょう。ではお肉を焼いてみます。こうやって半分に開いてあげると焼き上がりも早く味も馴染みやすく均等に火も入るのでおすすめです。噛み切りやすくてとても食べやすいです。次はサガリの部分を焼いてみます。ハラミに比べると肉厚で少し硬さもあるので薄めにカットしてあげると食べやすいです。あまり焼きすぎると身が締まってしまうので焼きすぎないように注意しましょう。
しょう。とてもヘルシーで美味しいです。フライパンで焼いてステーキソースとかかけて食べても美味しいです。次は通常のカットと膜を処理していないカットを焼いてみます。通常のカットの場合、肉厚があるので噛んだ時の肉汁がジュワッとする感じが楽しめます。膜は剥いて適度に油を残してあげると食べた時に旨味があってとても美味しいです。完全に肉ですね。安いしうまいし、もっと豚のハラミが人気出てもいいのになと思います。膜を処理していないハラミは食べられるけどやっぱり少し膜が気になります。剥いてあげた方が女性や子供は食べやすいと思います。最後はボイルした膜の部分を焼いて食べてみましょう。今回はシンプルに味は塩だけです。これは焼き鳥のタレで食べるのが特におすすめです。鶏の皮が好きな人は多分好きな部位です。少し焦がしてカリッと仕上げると特に美味しくなります。この油がジュワッと染み出る感じと香ばしく焼けた膜の部分が絶妙です。同じハラミでも仕込み方や味付けで印象変わりますよね。ミンチにしてハンバーグや餃子の具材にしても美味しいです。はい、本日の動画は以上です。最後までご視聴ありがとうございます。ハラミの仕込みいかがでしたか？他にもこんな使い方がおすすめとかあればぜひコメントで教えてください。自分たちは群馬県前橋市でホルモン島田というホルモン屋をやっています。前橋には美味しいお肉を食べられるお店がたくさんあるので、もし前橋に来た際はいろいろ探してみてください。この動画がいいなと思いましたらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。